しました。お疲れ様
扇風機出します。涼しい。あ、下がない。忘れちゃった。今日はノンアルです。美味しい。
うこれだ。これでチーズ。いただきます。おいしい。本物のビールでもよかった。
うしようかな。喋ろうかな。プロモーションタイム。はい、本日はプロモーションいきます。イエイ。サームの下のコロタン。今日はウインナーのスパイシーウインナー持ってきました。前の大野キャンプ場の時に持ってきてたノンスモークと一つですけど、こちらは燻製をしたものになります。で、これプチプチが黒胡椒です。長さが短いんですけど、これ天然の幼虫を使っているので太さが時々変わるんですよね。グラム数の方は 125g で統一してあるんですけど、幼虫の太い細いでその日売るやつが細かったり太かったり長かったり短かったりします。でもこれはもう自然な個体差なので、ちゃんと重さ自体は揃えてあるので安心して買ってください。今日はこれに刺して焚き火で焼いちゃいます。よいしょ、1本の方がかっこいい。2本 ?1 本でいいか。いきます。焼けた。わかる？おお、肉汁が出てきてます。いただきます。いけるかな？絶対美味しいこれ。もう炭火焼きだもんね。美味しいはずだよ。もう一個やろう。コーラ買ってきました。これなんか結構スパイシーなコーラらしいです。店頭で買えば冷たいの出してもらえます。なんかですね、10秒ぐらい逆さまにしてから飲むと美味しいらしいです。10秒経ってないというか、多分いいよね。もう歩いてくるとき結構揺れてるし。
きます。なんだ、すごいスパイシー。ほんとだ。チャイとかが好きな方は結構美味しいと。シナモンかな、すごく効いてる。あ、これはこれで美味しい。今日ビールがなかったんで、ちょっと変わり種が飲めてラッキーでした。皆さんも来た時にはぜひお試しください。